6分でわかる高天神城の戦い。5、1580年10月、信長の命令に応じた家康は高天神城奪還に動きます。家康は兵糧攻めでの攻略を試みます。城の周りに6つの砦と大量の柵を設けて退路を断ちました。準備が整った徳川軍は城に威嚇射撃したり周辺を燃やしたりして追い詰めていきます。城主岡部元信は当時勝頼に何度も援軍要請をしていました。ところが勝頼は一向に援軍を送りません。高天神城に援軍を送ることによって織田との和睦が実現しなくなるのではと思っていたからです。信長が検討するとだけ返事した理由がこれでした。勝頼の心を読んだ信長は見事と言わざるを得ないでしょう。この時点で高天神城内にある兵糧米は半年分とかなり危機的状態でした。